8分でわかる、三木城の戦い。5、羽柴軍は再び三木城を包囲します。地上を攻略したとはいえ、自軍と別所軍の兵力差は大きくありません。また、西には毛利という厄介な敵を抱えています。兵力を温存したい秀吉は兵糧攻めをすることにします。当時別所軍は毛利から兵糧を手に入れていたため、そのルートを遮断する必要がありました。羽柴軍は瀬戸内海沿いの城を攻略し、さらに東備中の浮田市を味方につけることに成功。これで毛利から兵糧が送られることはなくなりました。